今日から運行を開始した流氷観光砕氷船オーロラにはおよそ80人の観光客らが乗船しました。網走港から能取岬まで往復1時間をかけるコースで、観光客らはデッキからオホーツク海の景色の写真を撮るなど遊覧を楽しんでいました。冬のこの景色を、雰囲気を楽しんでるんで、十分満足してます。流氷がある頃にはもう一回リベンジはしたいですけど。網走の流氷初日は今月下旬となる見込みで、オーロラには去年より2、3割多い18万人の予約が入っているということです。